何もこのベルトとか巻かなくても可愛いんですけど、ふわっと着てもでもなんかちょっといろいろ遊びたくてベルトをしてみたら案外可愛かったって感じなんですけど、ちょっと韓国アイドル風でちょっと甘辛くというか可愛さもありつつ、でもちょっとブーツとかで締めつつ、カチューシャ最近やっぱり可愛いなってすごく気になってるので、カチューシャも取り入れてみました。何でもピンヒール履かないけどこんなの履2着目です。トップスはやっぱりゆるっとした感じ、カジュアルな感じもやっぱり可愛いなと思ったので、このトップスはフーディーでカジュアルにしてて、でもスカートがこのタイトめな感じで女性らしさと、あとこのゴールドっぽいこの黄色がすごい可愛くて、このシルクっぽいサテンっぽい感じ、すごく素材感が可愛いなと思ったので、私自身もブルー系、グリーン系、ちょっと青みっぽい感じのカラーがすごく好きなので、そういうアイテムはめっちゃ買いました。できた、えい、はい、スピードこちらです。今日のポイント、そうですね。今日の失敗ですね。このスカートがすごい可愛くて、素材感がすごく可愛いと思います。
ケットがすごい可愛くてですね、透け感が、あ、袖に、うん、このアイス持って話す話じゃないですけどこの、ね、イヤリングもね可愛いんですよ、大ぶりで、だから割と色抑えめで大人っぽく、あのね、知ってる？私、お洋服に関してはすごいね、高橋の部屋でもこだわってるから、ぜひそこも見てみて。衣装はこだわってるでしょ。幼稚やばすぎそれ。あ、ごめん。ごめんなさい。なんかウイルス。あ、聞くよ、可愛いと思います。ああ。絶対ネットでは買わない。ネットで絶対買わないです。色味とかやっぱちょっと若干変わりませんね。なんかサイズ感とか実際に合わせてみないと、SM でも幅が違うかったり長さが違うかったりが違うかったりするので、見ても違うって。それがね。おまじ？あれちょっとこっち行ってます。こっち行ってます。ニットがすごくポイントになっていて、ボリューム感がすごいんですけど、それのオーガンジー素材がすごくまた独特で、ボリュームがねすごいんですよ。しかも色味もこの光の当たり方によって見え方が変わって、それがすごいお気に入りなのと、このニットがね、ちょっと待って、マーブル感もすごい可愛くて、この首元もやっぱりね、冬は女の子が一番可愛く見える時期だと思うので、タートルが可愛く見えるかなって思って、あとこのバッグもすごくお気に入りで、めっちゃ使いやすくていっぱい入るし、この丸のモチーフがすごい可愛らしくてヘビロテしてます。これカニ味噌でーす。カニ味噌カラーでーす。見えますか？高橋さんにピントがいっちゃう。私が魅力的なのかな。何、どれ、どれ、どれですか、どれですか。撮影終わりました。ですね、今回は私の撮影風景、レイの撮影風景にちょっと皆さんをね、いざなってみたんですが、いかがだったでしょうか。今回はですね、あの普通の通常の撮影とは違って、あの私服企画をちょっとやらせてもらったんですけど、こうやって私以外のね、モデルさんの私服もね、例に映っているので、ぜひそちらもチェックしてもらいたいなって思うんで、それも楽しみにしてもらえたらなと思います。なんかちょっと緊張しちゃうね。また遊びに来てくださいな。バイバイ。